はい、みんな、今日はみんなで山梨へ行ってきます。残念ながらマリーちゃんは予防接種の3回目がまだなので、実家に里帰りしてきます。来年は一緒に行けるといいね。じゃあみんなで行ってきます。マリーちゃん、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 危ない、お虫回り越しててね。はい、到着しました。これから会場に向かいます。行ってきます。皆さんこんにちは。いつもヨンビーファミリーの動画をご覧くださりありがとうございます。ご人たちにとってとても過ごしやすい季節になりましたが、皆さんはいかがお過ごしですか？ヨンビーたちと飼い主とババは、山梨県山中湖交流プラザキララで開催された大イベントブレブルライブに行ってきました。このイベントは2日間にわたって開催されるブレブルと人が共存するエンターテインメントを追求したイベントです。残念ながらマリーは3回目の予防接種がまだなので、一緒に参加できず、マリーのお里であるペットクリニックにお里帰りをしました。2名です。2名、神様です。国境の分だけ、はい、こちらは手借りいたします。はい、もうここの中入れとこうか。あ、はい、あ、すみません、ありがとうございます。じゃあね、リストバンドとパンフレットをいただきました。これから抽選会します。お願いします。はい、小さい券、はい、1枚入ってるかな。じゃあこちら開けちゃいます。はい、はい、参加賞です。じゃあぜひ当ててください。はい、開けてくれるの、カリちゃん。はい、参加賞、残念、ありがとうございます。めいちゃんですね。はい、女の子ですよね。何歳ですか？1歳半。1歳半のめいちゃん。めいちゃんかわいい。めいちゃん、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 かわいい。めいちゃんかわいい。めいちゃん、かわいい。チコちゃんって言うんですか？チコまる、チコまるちゃん。チコまるちゃんってもしかしてインスタに、あ、インスタのチコ、あの歩き方がかわいい。あ、そうです、そうです。うちのあれで踊ってくれましたよね、あの、あ、YouTube で。はい、すごいかわいくて、あの踊りが、あの、なんていうか、うちにいた時の画像、動画ですごい、なんか歩き方すごい可愛い、踊り方っていうか、インスタで踊ってくれるチコマルちゃんです。ね、何歳になったんですか？5歳。チコマルちゃん5歳。あの、一緒に歩いてるような感じで、はい、すごい、なんか感激。チコマルちゃんですよね。女ですけど、あ、くん、ごめんなさい。チコマルくんです。インスタで踊ってくれたんだよね。すいません、なんかありがとうございます。今日は暑くないので過ごしやすいね、すごく。何ちゃんって言うんですか？あられです。あられちゃん、あられちゃん、何歳ですか？10ヶ月。まだ小さいんですね。うちにも2ヶ月半の子がいるんですけど、まだ注射が終わってないので置いてきたんです。かわ
いあられちゃん10ヶ月グミです。グミちゃんでわらびちゃん何歳と何歳ですか？2歳と8歳。かわいい。どちらも女の子ですか？そうです。かわいい、かわいい、仲良し。お店がたくさんで人もたくさんいます。すごいね。こらこら、こらこら、何ちゃんって言うんですか？オリビーです。オリビーくんとポノちゃん、女の子ですか男の子ですか？どっちも男の子ですか？オリビーくんとポノちゃんです。何歳ですか？オリビーは10ヶ月。あ、まだ小さいんですね。でもすごい立派。オリビーくんが10ヶ月です。ポノちゃんが1歳8ヶ月。ポノちゃん1歳8ヶ月です。すごい綺麗なタイガーグリーンドラです。ありがとうございます。あ、そうなんですか。すみません。かわいい。ちゃんと乗ってるみたいですね。なんか乗ってますよね。乗ってるんです。自分で、なんか乗りたがるんで、はい、乗ってると、はい、そう、すごい。あずきちゃんですか？あずきと何ヶ月？3歳。あずきちゃん3歳。そうです、解釈されただけで奪われました。すごい上手だね。自転車上手。こんにちは。今日一緒のとこですよね。そうです。お宿も一緒だからね。お宿一緒なんです。なんかよろしくお願いします。ひなこちゃん とあずきちゃん、あずきちゃん。いつも可愛いの着て、すごいママとお揃いですよね。す、すごいお揃い。コーディネートしてすごい可愛い。ともぞうです。ともぞうくん、ともぞうくん何歳ですか？5歳。私もすごい可愛い。はい、どうぞ。みんな行っちゃった。ともぞうくん可愛い。5歳ですよね。はい。すごい貫禄あって可愛い。体重が16キロ。すごい、ともぞうくん。すごいね。ともぞうくんすごい貫禄がある。ありがとう、可愛い。あ、すごい、いただきました。友蔵くんのママにいただきました。すごいかわいい、ハロウィン仕様かわいい。ありがとうございます。嬉しい。すいません、映させていただいていいでしょうか？月ちゃん月ちゃん何歳なんですか？3歳。月ちゃん女の子3歳。かわいい。つきちゃん、かわいいちゃんとお名前が書いてあります。ちなみに明日も来られるんですか？明日も。じゃあ私たちも来ますんで。明日も一緒だね。つきちゃん明日も一緒。よろしくお願いします。何ちゃんと何ちゃんって言うんですか？小太郎とモミジと。小太郎くんとモミジちゃん。さつきちゃん、かわいい。ちょうど3人でちょうどいいね。さつきちゃん、かわいい。何歳ですか？6歳と2歳です。はい、はい、6歳と2歳。あ、4歳。かわいい。ありがとうございます。ちなみに明日も来られるんですか？明日も。私も来ますんで、よろしくお願いします。何ちゃんと何ちゃんですか？サクとメグム。はい、サクくんとメグムくん。はい、男の子何歳ですか？10ヶ月です。2人
人と両方兄弟で兄弟で、あ、同じ時に生まれたんですか。あ、そうです。あ、そうですか。お家にお父さんとお母さんが。あ、すごい。お留守番なんですけど。そうなんですか。2人とも10ヶ月。10ヶ月かわいい兄弟。さくくんとめぐむくん、お顔を見せてね。こっちとめぐむくん、かわいい。ありがとうございます。すいません、撮らさせていただいていいですか。はい、写真ですか。あ、ビデオなんですけども、はい、すいません。はい、何ちゃんって言うんですか。ミシェルと、ミシェル、はい、ミシェルちゃん。ミシェル、女の子なんですか、両方とも。はい、ミシェルちゃんとステラちゃん、すごい素敵な名前。すごいおしゃれで。ミシェルちゃんとステラちゃん、何歳ですか。3歳と1歳です。あ、3歳と1歳、はい、ねえ、なんかすごい、すごい、みんななんか何ちゃんですか。小町ちゃん、はい、小町ちゃん何歳ですか。5歳。5歳。ほら、小町ちゃん5歳。大丈夫、大丈夫。かわいい。あ、よかった、あえて。小柄ですね。 うちも小柄なんですけど、6キロしかないです、ね。あ、そうなんですか。かわいい。ねえ、今日寒いですよ ね急に寒くなっちゃった。あ、そうなんですか。すごい、なんかもう着こなしてね、すごい似合ってますよ。ねえ、寒い寒い。寒かったんで、うちもこれ、ね、一応持ってきたんですけど、暑いかなと思ったら寒いんで着せちゃいました。ねえ、かわいいな。ね、かわいい。小町ちゃん、ね、ありがとうございます。明日ね、ありがとうございます。あ、はい。あ、いつもは YouTube です。あ、すいません。映させていただいていいですか。はい、何ちゃん、あきちゃん、あきちゃん、かわいい。何歳ですか。5歳。あきちゃん5歳、かわいい。ちなみに明日もいらっしゃるんですか。明日はもう来ないんですか。あ、そうなんですか。もうじゃあ今日朝早くから。いや、はい、静岡なんで。あ、近いんですね。いいですね、羨ましい。かわいい。すごくおとなしいですね、お利口さん。夢が叶った。会いたかったと。 ありがとうございます。いつも見てて。 ありがとうございます。今度5匹になるんですけど、ね、そうですね。はい、今日はお里帰りです。はい、ドッグラン付きのホテルとかすごいなと思って。よく見させてもらいました。ね、でもなんか静岡に住んでらっしゃるから近いからいいね。羨ましい。千葉なんです。あ、千葉。静岡にも家があるもんで。あ、いいですね。千葉から静岡に昨日来て、はい、今朝こっちのですね、のが近いですね、はい、遊べるもんで。いいなぁ。はい、よろしくお願いします。嬉しいです。はい、ありがとうございます。すいません、ありがとうございます。何くんって言うんですか。ジルです。ジル、ジルくん、ジルくん、ジルくん、何歳なんですか。今2歳。ジルくん2歳です。かわいい、かわいい、よしよし。すごい柔らかい。かわいい、おとなしいですね。後ろの子が、うん、すいません、なんかもうすごいんです。すごいです、すごい。かわいい。かわいい。お様、お犬様っていうお店ですね。わかりました、ありがとうございます。すいません。ありがとうございます。部品の迷彩なんですね。え、すごい。部品の迷彩。よく見ないとわかんない。はい。すごいね、かわいい。あ、これからもんちゃんダメ、うん、あ、ありがとうございます。すいません、YouTube に載せさせていただいて。あ、じゃあいいですよ。あ、すいません、YouTube されてるんです。はい、今日はできたらアップしたいなと思って。明日も来ますんで。はい、いや、すごい。すごいですね。なんか台湾でもフレブルブームみたいですよね。友達がやっぱりフレブル買ってます。あ、はい、デコルさんの、うん、すごい。
すごくかわいい声で、ちょっと出してる。あ、ありがとうございます。いいですか？すみません。すごい素敵。台湾の作家さんが作ってらっしゃるんですね。このランプとかも、蛍光糸を使ってるので、はい、消した後にこの部分が光るとか、すごく素敵なんです。すごいですね。はい。あ、すごい。暗くなったら、次の、こんな感じ。あ、すごい。すごいですね。このランプは見どころなんですけど、でも今日はちょっとね、天気が良くて明るいですね。なんか素敵。クッションカバーですね。あ、クッションカバー。すごい。え、なんていうお店ですか？今日ゴロゴロ。今日ゴロゴロ。今日ゴロゴロ。はい。また来てください。すいません、ありがとうございます。すごい。かわいい。小麦ちゃんとコロンです。コロンちゃん、かわいい。何歳なんですか？3歳と4歳です。3歳と4歳。かわいい。お店たくさん。すいません、よかったら映させていただいていいですか？はい、すいません。何ちゃんって言うんですか？桃太郎です。桃太郎くん、桃太郎くん、かわいいの来てる。桃太郎くん何歳なんですか？もうすぐ2歳になります。2歳。1歳と10ヶ月。桃太郎くん。桃太郎くんのサイトです。はい、あのもう1匹増えて5匹になるんですけど、はい、かわいい。映させていただいていいですか？何ちゃんって言うんですか？くーちゃん。くーちゃんは何歳ですか？6歳。くーちゃん6歳。かわいい。くーちゃん、女の子ですよね。あ、男の子ですか？あ、そう。これまだまだ。くーちゃん、くーくん、男の子です。かわいい。何ちゃんって言うんですか？グーです。グーちゃん。グーちゃん、女の子ですか？女の子です。何歳ですか？今年4歳。あ、4歳。グーちゃん4歳。かわいい。すいません、ありがとうございます。ちなみに明日もいらっしゃるんですか？明日も来ます。あ、そうですか、はい、じゃあうちも明日来ますので、はい、よろしくお願いします。ぐーちゃん明日来ます。また明日。明日ね。すいません、ありがとうございます。ありがとうございます。タイガーくん、はい、タイガーくん何歳ですか？1歳4ヶ月。タイガーくんかっこいい。え、何くんって言うんですか？リーくんです。リーくん。1歳半。リーくん。こんにちは。シェリちゃん。シェリちゃん降りたの。フロアコーティングのお店。フローリングの上にコーティングをかけると、はい、ワンちゃんたちのこう滑りとか、はい、あとあの脱臼とか、はい、そっち方面で保護できる。あー、わかりました。お店の名前なんて言うんですか？グッドライフです。グッドライフさん。はい、ありがとうございます。そういう結構あのフォローとかしてくれると、はい、あの特典とかもついてるんで。あ、はい、はい、YouTube に載せても大丈夫ですか？あ、ぜひぜひ。あ、はい、すいません、グッドライフさんです。バーって広げてもらえれば。はい、スターボックスさん。ブヨンブシたちが着てるコートです。おい、いろんなお店あります。楽しいです。はいはい。ん？こんにちは。ガイドエリア。こんにちは。あ、
ここでさせていただいていいですか。何ちゃんって言うんですか。ブブちゃん、ブーちゃん、ブブちゃん、女の子ですか。何歳なんですか。来月1歳です。あ、そうなんですか。まだ1歳。ブブちゃん、かわいい。1歳。ありがとうございます。何ちゃんって言うんですか。かわいい。パンナです。パンナちゃん、かわいい。すごいかわいい。お洋服着てかわいい。何歳なんですか。今2歳です。あ、2歳。パンナちゃん2歳、かわいい。カメラ俺嫌なの。2歳。こっちだよ、こっちだよ。かわいい、かわいい、かわいい。今日はすごく涼しくて過ごしやすかったです。明日も涼しいといいと思います。渋滞緩和のため高速優先のご案内させていただくことがございます。ナビ上は適当推奨されますが、このチャンネルでは四部日立の日常や最近話題の施設に実際に四部日立が行って感想をお伝えしたりと、犬を飼っている皆様のお役に立つ情報をお伝えしていきたいと思いますので、ぜひチャンネル登録といいねボタンをお願いします。